すいません。今日から10月1日ですね。はい。今、佐渡島に来てます。朝ごはんをですね、作りたいと思います。佐渡あごだしラーメンを作ってみたいなと思います。今の時刻は、ちゃんと。6時19分。18度、83% ですね。天気の方はですね、予報通り、ちょっと曇り。曇りですね。うわ現在15度、6時59分、15度だ。焚き火してるといいな。